こんにちは。今日は名鉄西春、神尾台駅間にやってきています。この区間にはかつて、久の壺という駅が存在していました。今まさに映っているのが、久の壺駅跡です。久の壺駅は、2面2線の駅で、普通列車しか、止まりませんでした。それに、ホームが4両分しかなく、当時はかなり不便だったのでしょうね。あ、ちなみに、駅開業年月は、1913年10月で、廃止年月は、1969年4月です。少し場所を移しました。この場所はホームの土台跡を、間近で見ることができます。今撮影している場所は、行き止まり道路の端っこですが、無駄に幅が広いので、もしかしたらここに駅改札口や、ロータリーなどがあったのかもしれないですね。いや、さすがにロータリーは、ないかわらわら。またもや場所を移しました。ここから上りのホームの土台跡が、一望できますね。すでにお分かりであるかと思いますが、犬山方面へと向かう下りホームの土台跡は、残念ながら取り壊され、住宅の壁となっています。せっかくですので、特急列車の通過でも、見てみましょう。まだ駅があった時代にパノラマカーなどが同じように高速で通過していったのでしょうね。今回はこれでおしまいです。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、コメントお待ちしております。